跟他爸爸。父さん。他爸爸肯定也知道很多事情吧。关于山神的吧。父さんが小さい頃よう聞かされたやつ。やだ。ウルトロンマン、強くてかっこええよな。俺さ、怪獣の方がええし、かっこええのにさ、なんでいつもやられてまうん人間と怪獣で講和条約結んだらええの也在暗指人类和神明嘛。さ、博士みたいに怪獣のこといっぱい調べるんや。やっつけんとってね。跟他现在做的事情很相似呢。最近学校はどうなんや。別に普通。そうか。なんか悩みとか。さ。他爸爸都不知道怎么跟他交流。インド家って大昔何したん？罪って何なん？誰から聞いた？調べた。今の俺に必要なことやから。なんでや。俺と公平で自分らの息子にまで背負わせたないと話し合っとったんやけどな。やから俺ははよ雪姉と結婚したい。光的爸爸好可爱啊，就像他也催促光要跟自己中意的人结婚一样。俺が雪姉を守らなあかん。なんでや？昔インドの若当主の奥さんが疫病で倒れてお首様になってな。そん時のことが由来やねん。若当主は山入って妻の首を捧げたんやけど、何をお願いしたと思う？这太不正常了。贪婪的愿望吗？干したらな、見事生き返った。なわけ。その代わり、その日のうちに村の3分の1毕竟这种愿望。家族の首を切って自殺。馬に頭を踏ませるとか。振り返ったら首がないとかもあったって。全部首。そう。もちろんインド家は死者ゼロ。ただ、生き返った妻だけは生首のままやった。这就是他们的罪啊。肯定就是跟复活啊什么的有关吧，跟生死有关。但是明明不需要祭祀人头的。でもその妻の首はまだ残っとるで。は？インド七三言うね。今もどん中に。就是他们需要去类似于封印守护的东西。なんとも思わんの？そんなことないわ。背負わなあかんもんやし、俺らの子供とかに伝えなあかんことやし。やからインド家の男はだいたい5年おきに七三を持ってあの山に行く。謝って神様に山は出てこやんように頼む。就是光是5年的时候去的那座山上，然后再也没回来吗？意識を自分の代で終わりにしたいと上役と揉めとった。うぬき様はみんなの思うようなもんやない。儀式は無意味やと。その矢先に事故死や。本当に事故やったんかな。父さんは光のお父やん死んだ時どうやった？この村にええところが一つものうなったと思った。对于家姬来说也是啊，希卡鲁死的话，这个村子还剩下什么呢？お前は俺には全然似とらんからな。母さんの
強さとか優しいところを持っとるから、父さんより立派な人間になるよ。それ母さんに言うてよ。なんで母さんとまともに喋らんの？怖いんや。母さん強いから。そのうちこの家に居場所がなくなりそうで。ださ、居場所ってそんなに大事なんか？人は自分に足りんかったもんに卑しくなる。皮卡鲁就是没有一个归属，所以他非常的看重归属感啊。植えたやつは過度に愛されたがる。居場所に執着するやつは居場所がなかったんやろな。母さんともちゃんと話さんとな。なあ、父さん。本いっぱい持っとるよな。ああ、好きに読んでええよ。ありがとう。ねえお母さん、兄ちゃんとお父さんが話しとる。子供にはすぐいい顔すんの。俺はたくさんの人の命を捧げられとったらしい。でもなんか納得できる。俺はそういうもんなんやって。ヒカル？取り込み中？いや、晩飯。今日麻婆豆腐やに。あんたは好きでしょ？おう。インド王家の罪は村人を犠牲にして妻を生き返らせたこと。そら責任取ってお前が謝りに行けって言われるわけや。でも変やな。この辺りは昔から疫病が多かったってのは。会不会是推卸的呢？让他们去背锅呢？つまり多かった汚れが減ったってことや。やけどそもそも因为有了避雷针。能抜き様がおれば村に悪いことは起こらんはずやろ。汚れを山に引きつける飛来神役なんやから。どういうことや。大量死の前、それまで能抜き様は何しとった？一さんの時より前は願い事が叶わんかった。それはお願い。なんか願いを叶える神様。わからん。一さんがなんか特別やったんか。そもそもなんでこの土地には汚れが多いんや。それがわからんと結局。よしき、俺山帰るわ。それだけはあかん。そんなんごめんや。不要这样。綺麗な絵や。おお。これは地獄のスケッチ。1519年。高田が起こした事件なんやけど、とりあえず停学3週間となった。本人は今。そういやさ。就是那个感觉像被附身了一样的那个同学嘛，那个太恐怖了。わからん。最近はちゃんと学校来とるし大丈夫ちゃう？かな。インド王家の祖先は自分のエゴで大量死を引き起こしたんや。それがインド王家の罪。使いよしき。よしきの音やに聞いてくれたやな。おらんからな。他にヒカルのお父やんと仲良かった人は。消去法や。あのさ、ヒカルってどんなやつやった？どんなやつやったって今更やな。いや、なんか俺んせいでヒカルの体に傷がついて嫌やろなって。お前が弱っとるんは半分になったせい。そうなんかもな。毕竟他这个可能也消不掉了。やったらこれ返す。そしたらお前。哦，佳琪，他们双方都如此的为彼此着想。ここに戻るかわからんよ。なんなら永遠に失われてしまうかも。それにさ、それ戻したら元ヨシキに刺されてまうかもしれやんや。
他已经下定决心了。光は漫画の主人公みたいなやつやった。足が速い、勉強は苦手、誰にでも簡単に話しかける、敬語が使えやんから先輩との折り合いが悪い。でも後輩には好かれとった。光を好きな女子がおるって噂が何回か流れた。光はその度いつ告られるかとそわそわしとったけど、可愛。みんな別のやつと付き合い始める。死ぬ前は B 組の斎藤さんの気になってたな。マスターの輪車に映画は大体寝るし、飯は食えりゃ何でもよくて適当。いつも強い。俺みたいに悩まんし。他好想他。泣いとるんを見たことがない。本当は泣きたかったんやろうか。会いたい。会いたいよ、そりゃ。そら、そうよな。お前、ピチさんの時のことを覚えてやんのか。覚えとるような、ないような。もう少し真面目に考えろって。ここに降りたいんやろ。考えとるよ。つか、そう。光？あ、首痛いんか。違う。又来了。啊！有点像电视机没有信号了那种，就是卡顿了。他不好的控制自己了吗？啊！他不想让其他人受到波及。不是，这太恐怖了！他已经失控了，他只想吞并家计。那真的会像那个阿姨所说的，回不到这边的世界吗？被阿萨口看到了，我天哪！他还是在说没事的。そんなことない。家计。别走。哦不。俺は結局人間の光の形をしとるから受け入れられとったんや。あいつにやって居場所があるはずなんや。对他现在来说，你就是归属。あるよな、どっかに。あーちゃん
として他已经全知道了。光くん混じり物になるってのはね、あの世のものから干渉された時に魂にその要素が混じってまうことなんよ。私の息子と一緒。そうなると向こうとの境界線は曖昧になる。汚れがものすごい寄ってくる。手が届くから近寄りたくなるんやろね。家姬已经很混合了。やばい。考えたない。俺、正直、魂は分かっても、命の価値はよう分からん。恋とか友情とか家族愛とか、人は複雑よな。どれも、本当の意味では理解できやん。でも、ヨシキはさ、分からんでもええ。人間にならんでええ。就算他只是作为自己存在也可以。ヨシキを傷つけたない。やのに、最近は時々、自分を抑えられなくなんね。弱った動物が凶暴化するみたいに本能的になってまうんかね。俺が弱っとるからな。いや、どっちにしたって俺はそのうち、その本能に負けて。他怕真的把家姬给拖下地狱了。下手したら全て壊してしまう。あのさ、山戻ったら全部。但是家姬不想他回到山上。そうすれば汚れも減って、みんな安全で、全部元通りになる。あ、でもね、根本的な解決になるわけやないから。平気。化け物なんやから。こんくらい。なんで一人足りじゃない。光くん。なんでまだ光くんなら消すのは無理でも体から引き剥がすことぐらいは。二人とも苦しませるくらいならいっそ私が。别啊！他这么厉害。他不想悲剧再次上演。光くんのうちにもきっと待っとる家族がおる。大姐也很可怜啊。あんたはこのまま調べて。他是不是跟他那卡是一个公司的？変えられやんし、俺も別に人間になりたいわけやない。居場所が欲しいなんて傲慢やったんや。已经有容身之处了。光る？あらもうどうしたん？風邪ひいちゃうよ。おかえり。はよ入り。ただいま。这一集开头就是闪回到家姬他儿时跟他父亲的对话，其实也多少是一个伏笔吧，也多少呼应了他现在所做的事情，也就是他想要去多研究怪兽。儿时的家姬就已经脱离了这种就是正义或者说是非黑即白的一种框架吧，而是看到了怪兽的帅气。
并没有一下就是只看到怪兽的恶，所以呢，一定程度上他是看到了就属于怪兽的生命力吧。现在的他还是将希卡鲁视为一个就独一无二，也值得守护，也值得有归属的怪兽。确实有非常危险，就是希卡鲁他有点像失控了吧，就又想要去吞并家基，还好就是他及时还是有理智，就是保留下来，让他制止了这个行为。但我觉得也正是因为他有这种情感和意识，所以才能停下他的这种本能行为，就这也是他痛苦的根源吧。他又无法真正的摘除掉他这个异类怪兽的身份，但是他又不想去伤害到自己在乎的人，真的很心疼家基。在希卡鲁他制止了自己的行为之后，第一反应还是去安慰希卡鲁说没事的，然后呢，在希卡鲁要跑掉的时候，也是要去抓住他，不想放他走。家基他的恐惧一定是真的，他当时已经吓得就是坐在地上，已经无法动弹了。但是他这几集做出的这个决定，他的决心比他的恐惧更加的坚定，已经战胜了他的恐惧吧。毕竟他也害怕希卡鲁真的就是为了不去伤害他，然后再回到那座山上。他也怕希卡鲁真的就会彻底否定自己，然后又跑回到山上，做一个孤独的被牢笼掌握的怪物吧。他已经不会去再把希卡鲁这样子去推开，毕竟他就是希卡鲁的归属啊。这集也是提到了，终于揭开了这个祭堂家的罪吧，就还是一己私欲吧，是为了自己的妻子复活，然后就是用其他村民的性命来换，可能村里其他人也继续就是把这件事情继续包装成了一种传统，继续再去做这种祭祀的行为，以这个借口，然后呢就可以更好的去除异端，可以继续为了满足他们的一己私欲去维系这个跟山神或者说是曲脑大人的关系，扭曲的关系。当然了，这一切可能也是有真有假吧，毕竟这也只是流传的版本。就像家基的父亲说的，就是希卡鲁他爸爸死前的时候也说，这个曲脑大人只是存在于大家的想象之中，这些仪式根本就是毫无意义，然后呢就意外身亡了，肯定不是意外了。当然了，这肯定也会被说成是神的旨意，或者说是这种祭祀的需求。我更倾向于这种存在是真，但是规则是假吧。来的这些仪式，可有可无的这些仪式，更像是这些村民臆想出来的这种私欲的遮羞布吧。他们就可以一代又一代的，就是借这种祭祀的借口去维护秩序，去转嫁这种罪恶感。但是这些村民的臆想，世世代代最终还是成为了希卡鲁的一种束缚和诅咒吧。就让希卡鲁他们这样年轻的一代继续被这种道德所捆绑、所束缚。我觉得家基现在一直想试图做的就是让现在的希卡鲁能够接受他的本体，能够找到他的归属和他可以就是做自己的地方吧。不是说要去逃避这个怪物的身份，是要去接纳他的这个本体。当然，我觉得肯定也要打破这些村民的臆想吧。这一集就是家基和希卡鲁他们双方都在为彼此着想，真的是让我看得很揪心吧。希卡鲁也是拒绝了家基，还是让家基继续拿着他另一半的身体，并且现在已经想回到山上去了。希卡鲁现在想做的成全也是退一步吧，退很多步，但是家基知道这样子的退是会让他回到那种孤独不被需要的状态里，而家基呢更是往前进了几步吧，都在愿意为着彼此就是去不断突破自己的底线，这种就是愿意去为对方去对抗，或者说是共同去对抗这种既定的命运，真的是非常浪漫的一件事。尤其看到结尾处，就是希卡鲁他的这个哭哭的样子，真的让我很难过。他跟曾经的希卡鲁真的还是挺不一样的吧，就像家基回忆的，曾经的希卡鲁是不会哭的，但是现在这样有所顾忌的希卡鲁，真的是能看出他非常有情感温度的一面吧。他会有这种痛心、愧疚、自责的部分。那这期视频就到这儿结束啦，我们下一期再见啦，拜拜。